お疲れ様でーす。お疲れ様でーす。ちょっと間違えました。アシバハンチャンネルかと思いました。あ、そう。今日は社長って自分が嫌いなことをめちゃくちゃ押し付けてくるじゃないですか。その中にゲームもあるんですよ、1個。嫌いだね、昔ゲームやんなみたいな言われたことあります？やったとも見たことない。まず携帯にアプリないでしょ。確かお前見たことあるけど、あ、はい、ゲームのアプリだったんで。あ、マジですか。なんか言われました、やるなみたいな。休憩中とかやったり、ちょっとそんなもんやんなんす、仕事しろ。めちゃくちゃっすね。そんな感じだったよね。休憩中なのに、うん、その社長がっすね、すいません、今やばいんですよ。どうやばい。ずーっとゲームやってるんですよ。ゲーマー、ゲーマーになっちゃいました。あー、俺もなんか言われた。言われました。言われた。言われたけどやってない。やってないの。電話切ったんです。三国志のゲーム。そうだ、そうだ、なんかやっとるだよとか言って。やってねえの。やってない、やってない。やれって言われたけど。なんか言われてましたね。俺やっとる。そうっす、いや、まあそうなんですけど、今日、実はちょっと社長呼んでて、ここに。まずいんですよ、このままだと。ちょっと、なんで、ビシッと言ってほしいなと思って。いや、俺もめちゃくちゃ電話かかってくるんですよ。すごい。3割ぐらい、はい、普通の要件で。はい。7割ぐらい、その三国志の件が。普通の要件で。やばいと思った。社長が来るね。社長来ます。呼びましたか、すいません。そんな。俺らが言うの。はい。まだ矛盾してるもんね、今まで言ってきたこと。そうです、矛盾してるんで。それはおかしい。やばいんですよ。やばいね、はい、もうガツンと言ってやってください。やめさせるか、頻度を減らすか。なんかちょっとやっぱ僕も社内で社長と2人で結構移動することがあって、普通なんか話したいんですよ。なんか、うん、あの企画とかはどうですか、うん、みたいな。なる前に車乗った瞬間に三国志の話になって、着くまで三国志なんですよ。でもいや、まずいです、マジで。要は、はい、移動が、はい、三国志のばっか話するもんで、はい、大迷惑をしてるから、はい、それを伝えればいいんだよ。そうですけど、いや、伊藤側抜いてください。なんで？いや、あの、社内の人間側にしてください。人間側で、はい、はい。行きます、行きます、行きます。やばいっす。お願いします。ショック、ショックのお疲れ様です。はい、お疲れ様でーす。あれ、今日、どうしたの？ロードか。はい。先にアシバハン撮ってましたね。うん、撮ってます。アシバハンチャンネル撮ってました。アシバハンチャンネル撮ってました。さあ、何通りだ。どうしました。あ、ピンマイです。もしや、三国志やっとる。はい、三国志やっとる。はい、やってます。そう、やべえな、おい。城攻めの準備が忙しいんだよ、今。城攻め。YouTube 撮っとれよ、お前ら。もうやった。アプリインストールした。ちょっと忙しくできなかった。わがあるてめえ、お前舐めとんのか。やるよ。じゃあ入れなかったの、みんな同盟作らなかった。俺に続け。俺は名手。俺は名手になるんだよ。入れてないの。どう今日言ってたじゃん。レベル3の年も取れるようになっただろ。見せて。なんかあれ、なんか重たいな。Wi-Fi ねえの。新しい Wi-Fi 入れろ、ここ。ダメだ、ここ。Wi-Fi 入ってねえ。全部悪いな、ここ。クソ田舎だね。クソ田舎だ。三国志新選。見せた。あ、題名はなんか面白い。面白い。本当に。なんで翔くんやらないんですか。なんでやらないんですか。ゲームとかマジで面白いじゃん。絶対入れた方がいいよ。これ見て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 。ちょマジでやばいね。これ俺戦っとんじゃないけど、これ他のやつよ。これもう3日3晩ぐらい戦っとるな。ちゃんと。あ、なんかずっとね。すごいだろ。言ってましたね、なんか。いや、これもうずっと戦っとるよ。3日間か4日間ぐらい。ここを境に。どこだ？橋。ここを境に。人対人なんですか？人対人なんですか？人、これ全部人だよ。マジですか？じゃあ本当、もうこれだんだん攻めていってるじゃん。はい、で俺らもうこいつらがちょっと苦戦しとったもんで、はい、違うところから攻撃して、はい、で、結局兵を全部こいつらも回せんように、こっちに。この赤い方が。赤い方が敵で。これは俺らの同盟じゃないんだけど、はい、何友好国みたいな。ああ言ってみようかね。あの前さ、お前はい、入れにインストールすんかい。入れた。あ、お同じ国じゃん。ここの中だよ、お前じゃん。え、マジっすか。ここの中だよ、お前。同じっすか。で、ここでこの間戦いだったろ。ここ戦いだったろ。
ここら辺なんですけどな。すまないよ、iPad 買えよ。じゃあ俺言っとくけど、めちゃくちゃやばいぞ。もうついに1位になったから。ちょうどだとマジで。ユーザーランキングですか？ユーザーランキングっていうか、その同盟の中で。へぇ。やばくね？ちょっとマジで。ちょっとあの、ボサイク動画に、これ動画にするよ。動画に一本紹介じゃん。どうします？1位だろ、勢力値は。はい、あれだ、こうなるでしょ。勢力値1位、健常値が2位、先行が2位、はい、寄付額が3位、はい、勢力1位。これ数字も使うのよ。ちょっと分かっちゃうね。分かりました。これ数字とこの城の場所が分かっちゃうね。ああそういうことですか。座標なんですか。座標めちゃくちゃよくできてるわこれ。ちゃんと面白い。マジですげえ。どういうか。何やねん。おいしょ。やれよ。お前も言うとるやん。いやいや、今やってるんですけど、何を喋ってるか分からないですけど。今から見たら遅いわ。家で iPad 買っとこい。はい。いや、マジでいいよ。じゃあ、面白いじゃん、でも。面白いです。だんだんやっと理解できるようになってきて。今、何、武将何人を。そう、全然でしょ。でも、星5。まあまあ、おるじゃん。見これ、動画にするのは見せた方がいいでしょ。あ、まあまあ。これ全然分かってないお前。あ、全然分かってない。あ、こいつね、先生。俺もおるよ。L20 とか言っとるやん。俺のやつ見せろか。俺の最強デッキ見せろか。俺の最強デッキ分かっちゃうかな、誰がどれとか。動画にするのやばいかな。まあでもいいよ。関羽張飛聞いたことあるだろ。呂布とか聞いたことあるだろ。ブフォロンズこれね、あなたが歓喜だったっけ。感覚見たことあるんですね。でこれもなんか多いだろうこのやつ。でここなんもう全然小説にバチバチ出てくるやつ。出てくるっすね。こいつバチバチ出てくるやつで、ね、夏なんとかこれなんか三国志の漫画とかあるじゃん。あれ全然出てくるやつ。へえ。これも出てくるっすね。これ孫権もだろう。孫元龍だとかな。これあ趙雲かなんか。なんとか紫龍趙雲かなんかそんなやつもじゃん。すげえだろう。孫策とかもでしょ。あこいつも出てくるやん。なんとか狩り、夏狩りだったかな、狩りかなんかこいつの名前確か。小説か漫画でなんか読んだもんね。字わからんじゃんこいつが。難しいです。ちょっとそのネットで検索したいんだけど、この漢字の検索がわからんもんな。じゃあ俺名前知りたいんだよ。結構三国志とか好きなもんね。はい、で本当になんか忠実っていうかさ、はい、土地とかもあの地理とかも忠実になってるし。あ、そうなんですか。そう。本当にこっちの方で山岳地帯とか川とかも。全実際の舞台だった。ちょ本当にこれ動画に並んだろこれ。なる。でもリアルですね。あ、これ全部土地で、俺がおるのはここだけよ。ここにしかおらんわけよ。見てみわかる？これ全体のここだけ。俺がまだおるの。でここでみんな戦っとるわけよ。翔くん、どうしちゃったんですか？さっき翔くん、なんか言ってましたね。さっきゲームの話した。うん、あ、ゲームの話しちゃったの？はい。社長が最近ゲームばっか？さあそうださ、ゲームハマってんだから。これオンラインだもんね。さ、みんなと喋るじゃん。まだ声かけられない？まだっすね。俺もめちゃくちゃ喋っとるね。これぐらい喋っとる。え、緑色社長ですか？これ緑が俺。めちゃくちゃ喋っとる。どうしません。俺めちゃめちゃ意見言う人。物言う経営者だ俺。物言うゲーマーだもん。いや俺オンラインゲームビビったマジで。俺ゲームなめとったマジで。すごいなマジで。めちゃくちゃ面白いな。なんだと。何？いやなんか昔と言っても違うな。いやそうだよ、確かにゲームはつまらんって言ったけど。結構その課金とかじゃなくてお金じゃないし、人に迷惑かけてないじゃん。今もかけてないじゃん。ジムとかにかけてるんですよ。なんで？ジムから口を切る。なんで？なあ、見ちゃう。はい。何？お前なんか言っとんなこれ。ね、仕込みかこれ。はい。仕込みじゃないです。お前言っとって。仕込みです。何の仕込みこれ。はい。何の仕込み。あのゲームやりすぎておいて注意しようみたいな動画。あ、社長がゲームやっとる動画みたいな。めちゃくちゃ強いだよなってこれ。本当に。デミ？最強デッキだろこれ。ショック。カーン超飛。視聴者に見てほしい。レベルとか見せたらやっぱまあレベルはいいかな。すげえ。これが一部隊だね。どうするんだね、視聴者に言ってやりたい。三国志、新鮮、むっちゃ面白いから。誰が何と言おうと俺はやめません。目が決まったんですよ。
何なんで、ちょちょ、やらすぎないだろ、お前ゲームなんかやってないよ、ゲーム。なんで夜のやりました。そうです。それ、いつの話だ。2年前ぐらいです。あ2年前ぐらいです。じゃあもう今は違うわ。やれ。じゃあそれぐらいオンラインが発達したってことよ。今日なんか言ってましたね、お昼。うん、あの、子供の。あの子供に、あ、そうジムになんて行ったっていうのは、俺は子供に、俺らの時ってさ1時間だけとか言ったじゃん。はい。だけどもここにコミュニティがあるもんで、やるなら思いっきり出した方がいいよって。仕事でもそうじゃん、本気出したやつがすごいじゃん。で子供がまあそのゲームで出世するっていうよりは、こういうゲームでコミュニケーションまで学べるわけじゃん。そうですね。本当に揉めたり意見言ったり、俺は結構意見言うからこういうじゃん。でもそのこうしろよとかは言わない。こうしたらいいんじゃないですかとか、僕はこういう風にしたいんですけど、まあ皆さんに合わせますよとか。だってやってないもんで分からんのかって。それは面白い。推論が来るんだ。本当だよ。じゃあほんで子供が今ゲームオンラインとかやってんだったら、やらしちゃった方がいいよって。その代わりなんか1時間だけとかじゃなくて、これとこれとこれやることはちゃんとやらせなさいよみたいな。なんでこれ1本か、社長にゲームやめさせるみたいな。あ、バレましたね。あ、バレてますね。なんか、ちょっと賞がさっきはおかしいなと思って。盛り上がっていいのかな。誰に行ってもらう予定だったんですけど、あ、翔くんと監督に。もらうかと言って、やっと楽しい楽しいと毎日言ってほしい。楽しいです。どうしよう。じゃだけど、面白いだろ、マジで。面白いです、全然。いや、結構行ってよ、翔。お前に行ったらな。で、金いらんだろ。全然。1円もかけてないだろ。で、こうやって武将も結構おったじゃん。はい。いやー、やばいな。ちょ、勝利、ほんと入れろよ。そうっすね。ほんとにめちゃめちゃ今人気出てるらしいよ。俺もたまたま目の手術やって、はい、1週間休んだったじゃん。その時に、まあ、ネットで見て、なんかすっげーに、バカ人気だよ。5000万ダウンロードかなんかじゃん。まだ出たの5000万。そうそう、5月とかやってた。あ、そうなんですか。そう、それで5000万なんですか。もうほんとにめちゃくちゃもう、バズってるっていうのかなっていう。すごい人気らしいよ。へぇ、本当にそんなに金かけんでもできるの、はい、でそれが売りみたいな感じだし、そんなに金かけんでも、その何、お金かけたらめちゃくちゃ強くなっちゃうやつとかあるじゃん。これそういうのないの。だって俺もそんなに金かけてないの。本当にコツコツやって、ここまでだから。そうですね。そうだよね。で時間がある。占領しても時間、占領しても時間で。で、うまいことやるっていうか、うまいことで、その戦法のこと、その武将の組み合わせとかで、魔法みたいなのもあるの。例えば呂布だったら8回連続、4回連続攻撃できるんだけど、もう1個魔法何、その2回倍攻撃できるやつをくっつけるとなんか8回攻撃できるとか。見てみようかな。嘘つくな、お前。絶対分かってないでしょ。いや、でもなんか、あ、興味出てきた感の顔してますね。いや、本当に絶対やったわ。なんか見とってすげえなーって、なんか俺の言ってえなーって思う。じゃあ俺言ってだってこれで金使っとるけど、だってもう絶対に飲みに行ってもこれやっとるもんね。もう本当に飲みも減っとるもんね。じゃあ俺行きたくないけど、もうどうしても行かないから、ね、あのゲームやっとってみんなで行くんですけどつってずっと iPad とかやってるから、あ、そうですねとか言ってそうですね。だけどずっとやっとらんでいいもんね、別に。こういう感じだもんな。でも占領しとるみたいな感じじゃん。ずっとやっとらんでいいんだよ。戦っとるときは放置みたいな感じで、戦っとるっていうか、もう例えばじゃあこれ1個ずつ進んでここに行きたいとするじゃん、はい、まあ、俺今日ここに行きたいとするじゃん、はい、でこの占領つってこれ選んでも時間かかるじゃん。ここ占領してもまたここ5分ぐらい、10分ぐらい整地にかかるの、はい、で今度またここが完了したらこうやって一個一個進めていくわけよ。だから敵のところに行きたくてもこの一個一個進めていくわけな。それが結構面白い、ね、なんかこれもう戦うのは一瞬もあるじゃん。だけどほら4分57秒じゃん、はい、だって5分はここの占領にかかるわけで、5分占領したら次のマス、だってこのマスの隣しか攻めていけない。移動はできるよ、別に。移動するのはできるけど、占領はできない。だから、たとえこれがもし、これ、まあ、味方同盟だけど、はい、こいつを攻撃したくても、ここに行っても攻撃できるわけ。隣を占領したら、だって俺はここにおるもんで、ね、こいつとこいつとこいつは占領できるわけ。はい。熱弁か。汗で見た。熱弁がすげえ。俺もうマジでハマっておかない。じゃマジで本当に、ちょっと本当に YouTube にしてほしい、これ。わかりました。じゃあ本当に。いや、本当面白いけどな。キャバクラやってるより絶対楽しい。女としゃべってるより武将としゃべってた方が楽しい。これ本当にもう忠実だから、ちゃんと列伝みたいなのも全部出るわけ。だから歴史の勉強もある。劉備の義弟だろ、はい、で張飛の義兄、義兄って何て言うの、義兄の兄、義兄ね、
そうじゃないですか。寛平、寛光、寛なんとかの父。桃江の誓いで劉備、張飛と義兄弟となりって。で、聞いたことあるでしょ、桃の誓いかなんか。桃江の、知らん、まあ、サバイバル。そうでしょ、知らん、はい、そう、桃の木の下で3人の兄弟になって桃太郎じゃん。それどう桃が流れてくるやつだってお前それ。カオとかそういうなんか呂布とかの名前を聞いたことあるだろう。うわありますね。ね、それでね、もともとあいつらなんかね、本当にもう不良だったみたいなもんじゃん。俺らみたいなやつが三中国全部負けたけど、最後曹操というのに負けたけど、で三国志っていうなんか ロとなんかとギだろ。なんでお前その顔。ロっていう国だろ。でその3つの国で、そうそう、ロとなんとだろう、なんだろう、もうちょっとあんまちょっと感じたらわからん。まあ、そんな感じでしょうか。はい。皆様、チャンネル登録、いいねはいいんで、三国志一緒にやりましょう。で、直接会社に連絡くれたら、俺は誰かって言うわ。おお、面白い。どれが公開できるんだろう。はい。だけど、直接インスタとかに連絡くれたら。ああ、確かにそれ面白い。そうそうそう。まさか、あの噂になっちゃうわ。ああ、なっちゃうかもしれない。噂に広がっちゃったらまだあれだけど、まあ、ちょっと考えるわ、その辺は。信用できるやつかもしれないな。はい。一緒に共に戦いましょう。共に三国の覇者になりましょう。いや、面白いよ。お前、結局になるから。じゃあ、本当に面白い。で、ね、ちょっと暇な時あるじゃん。はい、家入っても、その、風呂入って出て、なんかやってるタイミングで、映画とかも見ながらできるから、別に。指示出して、ね、時間かかるから。そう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 。なんかやりながらできるもんな。ぶっちゃけ俺も車乗ってる時にはちょっとやってるもんな。こいつの人ね、仕事しろふりして。あれで、独り言ボソボソ言ってるんですか、何よ。独り言じゃん。お前、お前何言ったんだ、お前。お前、守秘義務があるぞ、運転手。すいませんでした。お前。一人でずっとボソボソボソ言ってるんですよ。こいつバカだな、とか言って。そうですね。全然見せてる。ちょっといい時はこいつ。そうですね。これ見てみって言って。はい、よろしくお願いします。終わり、これ。終わりです。今日の一本。はい。そんな動画か、今日は。いくるめられましたね。いくるめたて。俺はお前、落とせるわけねえだろう。戦国の覇者だぞ、お前。戦国の覇者。戦国の覇者道場社長だぞ、お前。道場社長は。